予選も終わりましたので今日のトップ3を振り返りましょう。ペレス、ルクレール、ダニエル、リカルド。予選を終え、あとは決勝を待つばかりとなりました。明日のレースは完全生放送でお届けします。ご期待ください。周回数が少なく作戦が立てにくい今日のスプリントはスピードが勝負の鍵になります。純粋なテクニックを駆使してトップに上り詰めるのは誰でしょうか。それでは今日注目のスプリントレースのグリッド順位を確認しましょう。今日のポールシッターはセルジオ・ペレス、2番手はシャルル・ルクレール。残りのグリッドはこのようになっています。リカルド、サインツ、ランド・ノリス、ハミルトン、フェルスタッペン、サムライ、フェルナンド・アロンソ、そしてジョージ・ラッセル、オコン、ガスリー、セバスチャン・ベッテル、そしてミック・シューマッハ、ボッタス、角田、アレクサンダー・アルボン、ケビン・マグヌッセン、ストロール、ラティフィ、チョウ、そして佐藤マリノ。今日ポールポジションにつくのはどのドライバーか、レースを見ていきましょう。本日のスプリントレースに先駆けてフォーメーションラップが行われています。誰がポールポジションを取ることができるか、興味深く見守っていきましょう。スプリントレース開始までもう間もなく、マシンがグリッドにつき、ドライバーとチームが最終準備に入っています。
ランスに影響するはずだ。深刻な状況だ。リタイアする場所をすぐに見つけてくれ。レースを続けるのは危険だ。頼む、安全な場所で止まってくれ。リタイアだ。苦しい戦いの果てに歓喜の瞬間がやってきました。やすやすと勝っているように見えることもあったかもしれませんが、 F1 の頂点を極めるのが容易であろうはずがありません。さあ、新しいチャンピオンの誕生です。首位のギャップが縮まり、チャンピオン争いは接戦になってきました。長く厳しいシーズンを終え、レッドブルが再び栄冠を手にしました。素晴らしいマシンを作り上げた彼らが偉業にふさわしい成果をミルトン・キーンズに持ち帰ります。一方、アストン・マーチンは今週末も健闘し、さらに順位を上げています。スプリントレースが幕を閉じ、いよいよ明日のグリッドが決まりました。面白いレースになること間違いなしの決勝をどうぞお見逃しなく。再び F1 がサンパウロに戻ってきました。今回もブラジルグランプリらしいレースが待っているはずです。2012年にセバスチャン・ベッテルがここで3度目のチャンピオンシップ獲得を決めたことが有名ですね。2016年にはマックス・フェルスタッペンが歴代でも最高レベルのウェットコンディションのドライビングを見せてくれました。インテルラゴスでのグランプリは特別な一戦。全長は 4.3 キロ、コーナーは左が9、右が6の計15です。最速ラップでの平均時速は215キロほどでしょうか。もちろん最後まで雨が降り出さなければの話です。そろそろ今日のレースのスターティンググリッドを確認しましょう。昨日快走を見せたランド・ノリスがポールポジションからスタートです。してやったりのサインツが2番手スタート。今日の残りのグリッドを続けて確認しましょう。ハミルトン、ラッセル、ピエール・ガスリー、リカルド。グリッドペナルティが課せられます。フェルナンド・アロンソ、ルクレール、ペレス、マックス・フェルスタッペン。グリッドペナルティにより後ろからのスタートとなります。ツノダ、ボッタス、ミック・シューマッハ。グリッドペナルティが課せられます。ベッテル、マグヌッセン、アルボン、ランス・ストロール、そしてニコラス・ラティフィ、オコン、チョウ、佐藤、サムライ。トップでフィニッシュするのは一体どのドライバーになるのでしょうか。さあ、決勝です。解説はアンソニー・デイビッドソン。タフなレースになりそうです。まもなくスタートが切られるわけですが、どのあたりに注目していますか。スタートは特に神経を使う場面です。まずはトラブルなくスタートしてほしいですね。コースにマシンが密集するので、レースの中で最大の難所の一つと言えるかもしれませんね。毎回事故にならないのは、ひとえにドライバーの驚異的なスキルのおかげです。
前がやると簡単そうに見えてしまう。ストップを目指して作業をこなそうとピットクルーがレーンで待ち構えているようです。あとワンストップ、残りはワンストップだ。
めながら戻ってくれ。素晴らしい走りでフェラーリが勝利をつかみ取りました。アンソニー、今回の勝利を呼び込んだ要因を教えてください。今回も優れたドライビングをコンスタントに発揮できたことが勝因でしょう。コーナーの処理、コースコンディションへの対応、そしてチームの戦略を実現する能力。今日の結果はこれらの要因がうまくかみ合って生まれたものです。さあ、勝者の登場です。スリリングなレースを驚異的な奮闘でフェラーリが制しました。これまでの歴史を考えれば、今日の勝利を意外だと思うファンはどこにもいないでしょう。さあ、聞かせてください。今日のドライバーオブザデーには誰を推しますか？侍ですね。攻めに攻めてたし、タイムも良かった。抜きん出た走りと言えるでしょう。長く厳しいシーズンを終え、レッドブルが再び栄冠を手にしました。素晴らしいマシンを作り上げた彼らが偉業にふさわしい成果をミルトン・キーンズに持ち帰ります。一方、アストン・マーチンは今週末も健闘し、さらに順位を上げています。今回のフォーミュラー1のウィークエンドは終わってしまいましたが、チャンピオンシップはまだ続きます。次回もぜひご覧ください。